急ミュージックブレイク。8月30日日曜日、時刻は午後1時を回りました。ここからの番組は北急ミュージックブレイク、 FM 北急のスタジオより1時間の生放送でお届けします音楽情報番組です。今週のお相手は私、久保とちゃんちーとAD タコです。よろしくお願いします。お願いします。いやはやすごいお天気だね。うん、今めっちゃ電気つけるの忘れたぐらい明るい。明るかったですね。本当に明るいし、もう雲のがすごい入道雲になってて、そう夏だなって思いながら、めちゃめちゃ夏っぽいお天気ですよ。これ今温度計30度って書いてある。しかも暑いですね。マジか。暑かった。家出るときめっちゃ暑かった。うん、そう、室内とね、外の、ね、気温が全然違うから、そうもわってしますよね、出た時にね。外を出れないもん、家にいたら、もう冷房をね、ずっとつけてしまう、やっぱ、出れなくなっちゃうね、これは。もうね、お母さんにさ、日傘をもらってさ、いいね。そうそう、ちゃんと使える。日傘さしてる人ってなんか大人っぽいなって。わかる。わかります、わかります。そう、だからちゃんと日傘を使える素敵な大人になろうかなと思う。おで今日もちゃんと刺してきました。おいいね。これからちゃんとね活用したい。もう夏も終わるけどね。でもねまだ暑さは続きますからね。そう皆さんも暑さには気をつけてお過ごしください。そんな感じで今週も音楽ニュースから参りましょう。はい、今週のニュースはどうしようかな。私行ってもいいですか。いいですよ、はい、お願いします。それでは久保からの今週のニュース、オリコンニュースより、はい、日本テレビ系9月12日に放送の The Music Day アーティストの第1弾と企画内容が発表されました。8月29日付のニュースですね。はいはい、でこの The Music Day っていう番組が、さっきも言ったけど9月12日土曜日に午後2時55分から10時55分までの8時間の生放送。8時間もあるの。放送される。全部生放送で放送されて、で司会がね8年間連続で嵐の桜井くんが、そうやってるっていうことでも有名なんですけど、でその出演アーティストの第1弾が発表されて、まあ生き物係さんとか、三代目 J ソウルブラザーズ、乃木坂46とか、あとリサさん、鬼滅の刃のね、主題歌のリサさんとかも出演されるっていうことが発表されたんですが、まあ、私のね大好きなジャニーズからは、V6 さん、嵐さんとか、ジャニーズ WEST、 King&Prince とか約10組が出演するのと、その番組の中でジャニーズシャッフルメドレーが行われるということも発表されました。でね、この番組のニュースをなぜ持ってきたかというと、ちょっと私たちの記憶に新しい、あの、世界の矢沢の話、やったね、したよね、やりましたね、この番組でしたなと思っていたら、そのザ・ミュージック・デイの中の特別企画で、矢沢永吉の名曲時間よ止まれという歌、1978年の歌なんですけど、その歌の制作のに隠された秘話を特別にドラマ化するという、ことですよ。でまあ、なんかさ、その世界の矢沢クイズをさ散々聞いてさそう、ね、どんな話が出てくるのかなと思ってちょっと個人的には楽しみ、どういう話かはちょっとまだわからないんですけど、その矢沢さんご本人へのインタビューをもとに、時間よ止まれの制作秘話がドラマになるそうです。すごいね。そうたった一曲がもうドラマになるほどの物語があるってやっぱちょっと期待が膨らみますね、どんなことが起こっていたのか、果たしてまあこう破天荒なまた方向なのか、それともこう、ね、矢沢さんのこう歌詞人生のこう深い感じのお話とかね、いろいろあるかもしれないので、ぜひぜひ皆さんもねお楽しみにしていただけたらなと思います。ザ・ミュージック・デイの放送は9月の12日土曜日の午後2時55分からです。どうぞお楽しみにというニュースです。ありがとうございます。さあ続いては、はい、私ちゃんちんの方からお知らせいたしたいと思います。お願いします、お願いします。ザ・ノーツ・オブ・ミュージアムとユーフォリアスというですね、ユニットがコラボソングを作ったそうで、王様のブランチの9月後のエンディング曲に決定したということをお知らせしたいと思います。このジャズユニットのザ・ノーツ・オブ・ミュージアム
というユニットはですね、2016年に COC というユニットを組んでたんですけども、そ解散して、まあ、新しいコンセプトのもとに、うん、ピアノの外川智子さんとギターの小林圭吾さんの2名で結成された新しいユニットなんですね。でこのユニットがその歌が入ってない楽器だけの演奏のインストルメントユニットということで、ジャズ特有ですね、はい、かっこいいやつだ。そうですね。でもう一つのユニットがですね、ユーフォリアスというユニットなんですけど、うん、これは日本のアニメゲームソングを中心に活動している音楽ユニットなんですよね。はい、このね2つのユニットがコラボして制作したのが乱反射という曲なんですよ。へー、うん、で9月2日水曜日にデジタルシングルリリースとして発表されるそうです、うんうんうん、またねこの曲が毎週土曜日に放送されている TBS 系王様のブランチの9月度のエンディングテーマに決定したということで、はいはい、このねジャズユニットと、まあ、数々の日本アニメソングを提供しているこのユニットの異なるジャンルがね混ざったコラボソングをぜひね聞いてみたいなと思います。はい、はい、ということでチャンチーからのニュースは以上です。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。めっちゃ声が変なタイミングでガサガサになってしまった。喋ってないとガサガサになっちゃいますよね。わかります、わかります。失礼いたしました。はい、それでは今週のトークに参りましょう、うん、はい、今月8月のテーマはね夏休みということで、はい、1ヶ月間お送りしてまいりましたが、はい、8月の最終回、今日はですねテーマアウトドア、うん、アウトドア来ましたね。ごちゃごちゃしてごちゃごちゃしてますけどね。まあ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 、夏といえばアウトドアという話ですよ、はい、うん、いろいろね、なんだっけ、バーベキューとかさ、うんうん、あるね。そうそう、最初はね山に行く話とか、キャンプとかね、ドライブとか、いろいろまだ話せてない夏のねアウトドアの話がいろいろあるの で、はい、それにちなんだ曲をみんなで持ってきたので、今週はその話をしようかなと思います、はいはい、皆さんも何かねアウトドアの思い出とか、まあ、好きなドライブソングだとかいろいろあったらぜひぜひメールを送ってほしいなと思います。はい、それではリクエストメッセージは785@fm-kitakyu.com 785@fm-kitakyu.com までお待ちしております。はい、お待ちしております。お待ちしております。それでは今週のトップバッターは、はい、AD 戸郷です。はい、お願いします。はい、まあ、今日ちょっとみんなと雑談っていうか、まあ、話したいなって思ったテーマが、うん、まあ、ちょっと海について、うんうん、海での遊び方って何があるんだろうっていうのをちょっとみんなに相談したくて、はいはい、突然そう、まあ、それもその今度友達と海に行くことになって、うんうんうん、いいね。私がそういうなんだろう海水浴っていうか、うん、に行くのも初めてなので、そう、もう今まで潮干狩りとか、家族とか、ね、そうそう、うん、そういった感じだから、なんかこう白い浜辺で遊ぶっていうのを経験したことがなくても、うん、ね、初心者すぎて何をすればいいんだろうっていう海に行ってね、ってね、うん、そうそうそう、で、まあ、なんか聞いたらお盆の時期の後かな、はい、はちょっとクラゲが出るらしくて、うん、言われてますね。そうそう、海に入るのはって言われてるけど、うん、まあ何をするんだろうっていう、まずそこから行くっていうのは決めたんだけど、うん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 、何をしようかっていう相談と、うん、まあ、なんかいろいろと海のなんかアウトドアっていうか、うん、遊びとかがいっぱいあるから、それなんかみんなどれしたいかなっていうのをちょっと話していきたいなって思って。そうですね、うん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 、でもみんな海で遊ぶって言ったら何をするイメージある？海で遊ぶ、どう、ちゃんちは、やっぱり浮きを持って泳ぐか、うんうん、私は海で泳ぐっていうよりも浮くっていうだけですね。あ、なるほど、ゆらゆらね、はい、そうですね、うんうんうん、海で泳ぐのはちょっと大変なので塩とかも口に入ってきますから、そうだよ、ね、ただ浮いておくっていうだけですね。あとはもう砂とかで遊んでますね、うん、なんかアートみたいなのを作って写真をよく撮ってます、うんうんうん、映えだね、映えですね、映えな感じだ、うん、久保ちゃん先輩はどうです？海ね、海多分ね 2年ぐらい前に行ったけど、うんうん、ちょっとそこの海岸が結構汚くて、うんうん、ああ、ちょっと入る感じではなかったんだ。汚いっていうか、なんかこう、うん、なんだろう、漂流物じゃないけど、ありますね、すごいなんか流木とか、うん、岩とかが結構多いところだったから、うんうん、そうなんだ、あんまりね砂浜で遊べなくて、その時は
みんなで各自でっかい水鉄砲を買って集合して、もうひたすら海から水を汲んでシュパシュパシュパって、そうそうそう、いいな。それは各自大きなものを買ってですか？各自一番強いと思う水鉄砲を買ってやろうって話をして、うん、そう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 、で水鉄砲で遊んで、で夜は花火したから。あ、そうか、うん、いいですね、うんうん、でも海って泳ぐだけじゃなくて食べ物とかもありますよね、うんうん、愛の家とかがあって、はーはーはー、確かに、なんかそこでサザエとか、あ、いいね、食べましたね、よくいいわね、はい、それは美味しそう、うん、とても美味しかったです。その海でね、食べるからこそまたその雰囲気も味わえて、うん、ね、そうだね、うん、やっぱ入んないとでもちょっと映えとかになっちゃうのかなって。あ、そうですね、入らない方向だとね、外で、そうそうそう、海の外で遊べること、そうそう、写真とかね撮るのね、楽しいのかなって思うんだけどね。いや、そう、さっきねちょっと軽く調べよったんやけど、はい、もう海のなんか遊びっていっぱいあるじゃん。例えばなんかシュノーケリングがあったり、潜って、はい、そうつけて、うんうん、まあ、水面近くでプカプカ浮くやつとか、うんうんうん、あとカヌーみたいなやつに乗ってシーカヤックっていうらしいんだけど、とか、あと、あ、やってみたいなって思ったのがパラセーリングっていう、ボートに引っ張ってもらいながら浮いた状態で上空から、から下に海が広がってるから、それを、はいはい、わ、綺麗って言いながら、多分そんな余裕ないと思うけどやるやつがあって、いいね、とかパラセーリング、そうそう、普通にウィンドマン、サーフィンとかかな、うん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 、やってみたいけど、ああいうのなんか楽しそうって思うけどねうん、怖そうだよね。そうだよね、なんかこうバナナボートとかさ、よくテレビありますね。 あるね、めっちゃ怖そうじゃないあれでもなんかやってみたい気持ちもあるんですよね。分かる分かる、うん、でもさ、もうさ、うん、手を離したら終わりそうところがあるそんなあれってでも握力ないと無理じゃないですか、そう、吹き飛ばされそうですね、うんうん、そんな荒馬みたいな感じでも楽しそうって、うん、でもなんかテレビで前見たやつなんだけど、はい、なんだろう、すごい水の噴出力っていうか、バーって思いっきり水っていうか海水を出してそれで浮くっていうのを、ね、なんかアイアンマンの浮き方みたいな、うんうんうん、なんかこうバーってこう垂直に上がれるやつだ、ロケットみたいな感じですね。そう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 、あれもすごそうだね。あれは多分なかなかないと思うけど、あれ楽しそうだなって思って、うんうんうん、でもあれ、うん、立つだけでも難しくないですか、絶対。あ、練習とかバランスが ね、うんうん、怖そうだわ。まず乗れるようになるまでの時間が必要なのかなと思って。そうだよね、うん、多分その時間決められてると思うけど、練習時間で全部終わりそう現実的だまあね、リゾート地とかに行ったらやってみたい、うん、ああ、ね、そうだね、うん、まあ、今海に行ってもきっとみんな撤収しちゃってそうじゃないですか、うん、9月ぐらいは大学生はね夏休みだけど、そうだよね、やっぱみんなもう夏休みじゃなくなっちゃ、なくなっちゃってますからね。でも明日8月31日ってなったら、うん、もう本当に小学校の時やっぱ8月31日までだからさ、夏休みがそ, うそうですよね。でもすごい夏休みの宿題とかをありましたなって思って一日でやってました全て。それは分かる。読書感想文とかも書いてましたね、頑張りよったな、うん、あと一日のなんか日記みたいなありませんでした？一日日記みたいな、あれは30日間まるまる一日で書いてました。もう天気予報とかも調べて、あ、この日は晴れ、この日は曇りちゃんとしてました。ヤフーとかでさ、ちょっと教えてくれるんですね、はい、1ヶ月間の天気とか調べてやってましたね。そうなんだ、ちょっと懐かしい話、懐かしい話になりました。海から離れちゃったけどまあまあ今回はね、夏の終わりということも、ね、含みつつですね、うんうん、お話ししていこうね。そ, う、まあ、そんな感じで海楽しみたいなって思ってるのと、うんうんうん、あともう一個すごい不思議なのが、うん、そういった海に行く人の女子大生の写真、あれどうやって撮ってるのって思わない？友達と絶対2人で行ってるのに、うん、ちょっと遠くからなんか2人が写ってるというそうそうそう、すっごいいいタイミングの笑顔の写真だったり。ああ、でも私の友達は砂に刺してたよ、うん、やっぱ別に自撮りっていうか自分たちでしてるんだあれは。まあなんかね、自撮り棒とかはどうなんだろう、立つか分かんないけど、あ、これじゃない、そういうやつじゃないかな、うん、でも友達は砂に刺してカメラが出るようにこう刺してタイマーにしてた、あ、そうなんだ、生見たよ、うん、
あとはでも人に撮ってもらうとかですよね。あーね、うん、なんて言うんだろう、そう人に撮ってもらったピースした写真とかじゃなくて、うん、後ろ姿でまるで本当歩いてるところを、自然な、そう自然なところを撮ってるみたいな写真をインスタに上げてるのを見て本当に不思議って思って憧れもあるけど、憧れと不思議なのが大きかったですね。みんなどうやってしてるんだろうっていう、ちょっと検索して、うんうん、やっぱちょっとまあ撮り方とかもあるんだろうけど、海やっぱり、ね、おしゃれ写真、うん、コツみたいなありそう。せっかく行ったものですから ね、 そうね、映えた写真は撮りたいなと思うんですけど、なかなかね難しいですよね。難しそうだなって思いつつ、うん、まあ、撮れたらいいなっていう、うん、はい、お天気もね良かったらいいね。そうだね、まあ、ちょっと天気予報見たら次の日が雨っぽかったので、ギリギリ、そうギリギリだけど、まあまあ楽しめたらいいなって思いつつ、うん、楽しみにしております。はい、はい、それでは、まあ、曲に行きたいと思うんですけど、うん、まあ、今日の曲はなんか海っぽい曲何があるかなと思って、うん、でまあ、ちょっと懐かしい感じの曲を持ってきました。はい、それでは1曲目に行きたいと思います。リップスライムで楽園ベイベー。
リップスマイルで楽園ベイベーでした。はいはい、ありがとうございます。夏って感じでしたね。ココナツ、ココナツ言ってましたね。ソングでした。うん、ありがとうございます。ありがとうございます。では次のターンはチャンチーですね。うん、すいません、今携帯を触っちゃいました。バタバタしてしまいましたが、お願いします。お願いします。今回私が紹介したいアーティストは、はい、歌手だけでなく俳優、タレント、司会者といった幅広い顔でおなじみの、上地雄介さんについてお話ししていきたいと思います。はいはい、はい、1999年に TBS の連続ドラマ、ライブで俳優として芸能界デビューを果たしたんですが、はい、まあ、その後さまざまなドラマや映画に出演されていて、もう俳優としてとても有名な方ですね。はい、2007年にはフジテレビ系列クイズヘキサゴン2でおバカタレントとしてブレイクし、2007年の同時期に出演していた鶴野武さんと野久保直樹さんと一緒に羞恥心という、ね、ユニットを結成して、2008年に歌手としてデビューしたということですね。世代ですね。世代でした ね、小学生ぐらいですよね。めちゃめちゃ流行ったね。流行ってましたね、テレビとかでね。ずっと歌ってた。あ、歌ってました。あれじゃない、タオル回しながら。そうです、そうです、バイオンズね。赤、黄色、水色、青ですかね、のタオルを巻いて、わーっと振り回して歌ってるところとかを見てね、私とかも小学校クラスの、昼休みとかによく友達と踊ってましたね。それぐらいなんか思い入れのある曲だなって思います。はい、こうやってですね、トントン拍子で芸能の道を歩んできた上地さんなんですけど、その翌年の2009年にゆうすけ、遊ぶに助けるという名前のゆうすけという名義で自らが作詞したひまわりでソロデビューしました。この曲はヘキサゴンファミリーコンサートで初披露されたということです。はい、それがですね、オリコン週間シングルチャートで2位を獲得していて、はいはい、初動売り上げは20万枚を突破しているそうです。これはユニットのその羞恥心の泣かないでという曲以来になるということですね。はい、他にもソロアーティストとして初動20万枚突破を果たしたのは、まあ、宇多田ヒカルさんのフレイバーオブライフ、男性ソロアーティストでいうと堂本光一さんのディープインユアハートプラスミリオンバッドマイナスでラブですね、以外とされているそうです。このひまわりという題名にもなってるんですけど、その歌詞に青い空と雲、太陽を捕まえんぞ、君がいるから俺は笑う、悲しいお別れを最高の出会いも、ここに生まれた奇跡、ララありがとうというふうにですね、本当に夏っていうソングの中にそのひまわりの前向きな、なんか姿、ポジティブ な、 なんか恋愛ソングとなってるんですよね。だからこの曲は今の時期にね、本当にぴったりだなと思って、ぜひこの夏休みがね終わる前というか8月中にちょっと皆さんにぜひ聴いていただきたいなと思って、今回この曲を持ってきました。なるほどなるほど。はい、ひまわりという曲は皆さん聞いたことあります？ありますね。あ、ありました。これもなんか結局そのみんなさ、ヘキサゴンで上地さん知って、はい、歌も知ってみたいな感じだった気がするわ。でもなんか最近になってからもさ、なんかこれ懐かしいよねって言ってちょうど話をしたの。あ、そうなんですか。そうそう、友達と、なんかこのゆうすけ名義の他の曲を、なんだっけな、高校の体育祭で歌をね使ってね、ちょっと競技中に歌を使ったことがあって、でゆうすけってそういえばあの上地さんのやつだねってなって、で、あ、ひまわりの人だ、懐かしいっていう、それで結びついたんですね。そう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 、ひまわりもね、でもこれ出た時にも結構聞いてた気がする、そうなんだ、そういう記憶がある。あれだよね、ナルトの主題歌、はい、映画の主題歌にも何かあった気がする。もうやってると思う、多分それもすごい有名だったなと思って。でも実際この有名な曲なんですけど、私知ったのが本当につい最近で、あら、そうなの。そうなんですよ、聞いたことがなくて、なんかいい歌だなと思ったら、上地さんが歌ってるんだってびっくりしちゃいました。結構ね、声もちょっと特徴的な感じだよね。優しい感じの声ですよね。
ね、あの驚いたことに、うん、私本当にそのこのひまわりを調べてで上地さんだと気づいて、うん、あ、周一新の人だと思ったんですけど、うん、最初鶴野武さんと顔が似てるなって思ってたから全く同一人物だと思ってたんですよ。だから上地さんって聞いたことないなとか思ってて、え、鶴野さんだったら聞いたことあるんだけどなと思ったら別の人っていう最近気づきました。鶴野さんも歌歌ってるけどね。そうですね、本当に顔似てませんか。なんか似てるよね。似てますよね。髪型とかも似てるから最近気づいた驚きのニュースの一つでしたね。え、別々の人なのっていうちょっと驚いた一曲でもありますね。ぜひねこの曲を皆さんに聞いていただきたいなと思います、うん、はい、それでは曲紹介に行きたいと思います。2曲目はゆうすけでひまわり。
お届けした曲はゆうすけでひまわりでした。うん、はい、懐かしい歌だった。懐かしい。でもさ、最初とかさ、うん、終わり方とかを全然さ、その当時に知らなかったから今めっちゃ初めて聞いた。ちゃんと聞いたのが初めてだから。そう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 、あ、じゃあサビとかは聞いたことあったってことですかね。最初口笛で始まるんだって。そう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 、そうですね、途中でおたけび、うん、叫びもありましたね。なんかわーって言ってたね、うん、なんか行くぞみたいなやつがあってびっくりした、うん、本当。いや本当は昨日調べてて、うん、いやめっちゃいい曲だなって思ったんですよ、うん、で私が知らなかったから、いやちょっとこれは明日二人にちょっと自慢じゃないですけど、はい、紹介してやろうとか思ってきてたらまさかの私よりも知ってたという驚きでした流行ってたわね、うんうん、そうで、ナルトのね主題歌もやってた、うん、映画の主題歌でおたけびっていう歌がゆうすけさんの、うん、それ多分それで聞いたことあるかもしれない、はい、そっちもすごいいい曲だったなって思って、うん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 、でもやっぱりビデオを見てもつるのたけしさんとこのゆうすけさんは似てるなっていうもう同一人物だなっていうぐらいの錯覚を起こすぐらい似てましたね。違うのもしょうがなかったよね。そうですね、うん、別人なのでね、ちゃんとこれから別人だと思って過ごしっかり覚えておきますはい、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。じゃあ続いては私のターンに参りたいと思いますよ。はい。でまあ私もね、アウトドアの話をしようってなった時に、うん、まあ、最近というよりかは結構ねちっちゃい頃の記憶がたくさんあるなと思って、うんうん、まあそれこそでもさ高校生とかになったら学校が忙しくなったりして、うん、こうあんまりねまとまってこう休みでどっか行ってなんかやるとかがあんまりできなかったから、うん、結構ね小学生ぐらいの記憶がいっぱいあるなと思って、うん、その話をしたいなと思いまして、はい、でそもそもねお母さんの方のおばあちゃんちが結構ね家の近くで、うんうんうん、でもいつも、まあ、しょっちゅうそこに行ってたんだけど、特に夏、うん、お盆休みとかは親戚が結構うわーって集まるんだけど、でそのお母さんの方のねいとこたちも結構私と年が近くて、うんうん、でも一番年上でも3個4個上、うん、で一番下は私と同い年で、はいはい、で、はいはい、その同年代のいとこが6人いて、うん、でその6人組とお母さんたちでよくね夏にこういろんなところに連れて行ってもらってたなっていう記憶がすごくあって、うん、でまあ私たちっていうか私のこの辺の人の夏行くところといえばやっぱりスペースワールドですよ。そうですね。ちゃんちは行ってた、スペースワールド。私は人生で1回しか行ったことないんですよ。そう、そうなんですよ、地元民なのに、うん、それも高校生の時ですね、うんうん、大きくなってからだ。 1,2 年の時に1回行ったきりですね。そうなんだ。その後閉園しちゃったので結局行けずじまいだったんですけど、今はね、うん、もうなくなっちゃったけど、うん、スペースワールドに夏にねすっごいでっかいプールができるのよ。へえ、そうなんだ。そうそうそう、それでなんかこうあのさ空気でさうわーって膨らむ遊具みたいなのとか、はいはい、ウォータースライダーとかいろいろあって、で夏になったらもうしょっちゅう毎週ぐらいそこにみんなでそうそう行ってて、うん、プール入って、うん、お昼になったら上がってお弁当を食べてみたいな、いいね、すごくね、そうそうそう楽しかった記憶が覚えていますというぐらいスペワにね足しげく通ってたのと、あとアドベンチャープール、あ、わかる、わかります。私はそっちの方に毎年行ってました。そうなんだ地元の話になっちゃうあ、そうですよね、アドベンチャープールね、私ずっと行ってみたかったんよ、はい、あ、そうなの、大学生になってから行ってみたかったからあ、ね、どんな感じなのかが全然わかんなくて、うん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 、アドベンチャープールの特徴といえばあの、うんうん、波のプールですよね。あるね、そうなんだ、はい、ね、波がグワーングワーンっていってくるプールがあるんですけど、それが一番の醍醐味かなと思います。そうなんだ、うん、多分ねちっちゃい子の方が楽しめるけど、そうね、そうそう、高校生とかはそっちの波のプールとかにいて、うん、あ、そっか、うん、わーっと足上げて、かなり結構力強い波なんですよそうそうだから何かに捕まってないと本当に流されちゃうっていう、そんなに結構激しく流されるんですよ、そうなんだ、だから小さい子にとってはもうそれが恐怖でしかなくて危ないところっていう感じなんだね、はい、うんうん、でも多分ね大学生とかに行っても面白いと思う、うん、本当、うん、すごいですよ、あの人の数が多すぎて、うん、みんなが揺れてますもん上下に綺麗に揺れてますからねそんなに、うん、気になってたんだけど、そうそうそう、終わっちゃったからさ、あ、時期が、そうですね、そうそうそう、そうだね、うん、うそう、アドベンチャープールにずっと行ってて、うんうん、外のね流れるプールが、はい、
こうずっとそれに流されていた。プカプカ浮いてたみたいな。そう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 、なんかこうさ、うん、まあ、まだ自分がちっちゃかったから、うん、あのさシャチとかの形のすっごい大きい浮き輪とかがあって、それに何人かで乗って、うん、お父さんとかこうやって引っ張ってくれる、引っ張ってくれてたんですか。そうそうそう、そういう記憶がありましたね、うんうん、それがなんか夏のアウトドアの思い出だなと思って、あとはまあこうみんなでね近くの公園に行ってこうひたすらセミを捕まえたりとか。でもそのね一個覚えてるのが、うん、夏休みの最後の方に近所の夏休みの夏祭りがあるから、うん、最後の週ってさちょっともう田舎じゃないけどそこからもう自分の家に帰らないといけない、うん、時期で、うん、学校もね始まるのがすぐだったから、うん、そう、それで毎年ね夏祭りには行けなかったっていうなんかちょっと苦い思い。そうなんですね。そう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 、行きたいよね、そういう夏祭りってもう楽しいもんね。うん、そうなんだよね、結構ね大きい夏祭りだし、あ毎週小さい頃はねずっと行きたかったなって思いながら帰ってた記憶があります。うん、大きくなってからはあの、うん、めっちゃ学校ありつつもどうにか友達と行こうねって言って、そう行けるようにはなったけど、うんうんうん、昔は行けなかったなっていうちょっと寂しめな思い出。思い出がね、夏休み最後残ってるんですね。うんうん、みんなはさお家っていうかおばあちゃん家とかはさ結構田舎にある、うん、なんかこう田舎の思い出じゃない、そういうのって。山に入って虫取るとかさ、はいはい、川に入るとかって、うん、どう？うわ、トコ先輩どうです？私でももうお家自体がすっごい田舎ないよね、うんうん、あ、自分のお家は？そうそうそう、うんうんうん、だから全然近くに川とかがあるし、うんうんうん、もう裏には山があるから結構外には出てたなって思う。あ、うんうん、いいね、いいね、この結構アウトドアをしてた。あ、そうなんですね、いいね。あ、おばあちゃん家とかですかね、うん、私おばあちゃんがいないので、 あれですね、いとこのお家によく行ってたのは覚えてます、うんうん、毎年行って、うん、まあ、お墓参りをしてっていうのが日課でしたね、うんうん、だから本当にお盆ではないんですけど夏休みになると毎年そのちょっと離れたところに行って、うんうんうん、お墓参りをして帰るっていうのが習慣でした、なるほどね、うん、今なんかこうそんな感じで夏になるとこうどっかちょっと離れたところに行って、うん、でまあそういう夏っぽい記憶がねやっぱ ね、 ありますね。そうそうそう、そういう私は夏っぽい記憶はおばあちゃん家にあるなと思って、確かにそういう記憶の話でした。はい、なんかしかもね今年は帰れなかったというか、うんうん、バイトとかしてるからさ あんまりおばあちゃんとか会わない方がいいかなと思って、うんうん、そうだよね、そうそう帰れないけどね、まあ来年はね夏の思い出が作れたらいいなと思います、うん、いいですね、そういう話でした。はい、そんな記憶をね思い出しつつ持ってきたのがあの、はい、少年時代おいい歌だよね、いい歌です ね、 ね、こぼちゃんがすごいチョイス古いなと思いながらでもさっきちょっとだけ聞いたけどやっぱりいい曲だなって思います、うんうん、曲ですよ ね、 これね井上陽水さんの、ね、声で聞くとまたいいなと思う、うん、でもさ結構もう最近でもさ毎年毎年こういろんな CM とかにね、うん、使われてさ、うん、いろんな人がカバーしたり、そうですね、そうそうしてるのを聞くけどやっぱこの声がいいなと、うん、とね、もう一個ね夏の終わりのハーモニーっていうね、井上陽水さんの歌も流したかったけどちょっとね、まあ、思い出に沿った方を選んだら少年時代かな、少女だけど少女だけどねいいじゃないですか少年で、自分は少女ですけど、少女ですけど少年時代、少年時代って、うん、私もこれ高校1年生の時に、うん、音楽の授業があったんですよ、はいはいはい、選択授業だったんですけど、うんうん、音楽の授業でこの少年時代を一人一曲テストさせられて、先生がピアノを伴奏で、うん、あの個室にこもって一人で歌って、緊張した記憶がありますこの歌は。不思議だね不思議でした生き物係のありがとうとこの少年時代と、うんうん、あと何だったかな、ユーミンのなんか一曲だったと思うんですけど、うん、ああ好きな歌を選んでいいやつ選んで歌いなさいって言われて、うわどうしようかなと思って不思議だな、ちょっと少年時代挑戦してみようと思って歌った記憶がありますね、ビブラート聞かせてました結構頑張った家庭を狙うために頑張ってましたね、すごいなんか楽器の演奏とかじゃないんだね、そうなんですよ歌声でしたね。それって歌が上手いとかも判定されるってこと？
そうなんじゃないですか、音楽のテストですからやっぱり、うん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 、でもなぜこの曲を自分が選曲したのかちょっと覚えてはないんですけど夏だったわけじゃない。そうですね、でも夏前だったので、あ、そっか、6月7月ぐらいだったと思いますね、でもね、音楽の教科書には確かに載ってた、載ってるんですよね、少年時代ね、うん、少年時代自体は1990年に発売された、うん、井上陽水さんの歌なんだけど、なんかね結構ね歌詞がね夏っぽいなって思いながら聞いてるけど、うん、途中で風あざみっていうさ、はい、歌詞が出てくるんだけど、ね、うん、それさっきちょっと歌詞を調べてたら、うん、どうやらこの風あざみっていう言葉は井上陽水さんの作った言葉らしい。あ、そうなんだ。そうなんかあざみっていうさお花とかさ、うん、あったりして、なんか、はいはい、しかも風あざみってこうさ古語じゃないけどさ、うん、なんか昔っぽいよね。そう、うん、なんかあるのかなと思って調べたら、うんうん、作った言葉だったっていう。そうなんだ、なんかいかにもある感じだったから、うん、そう結構ね他のね曲にもね結構造語でね歌詞を書いたりされてるらしい。懐かしい歌だけどね、ぜひ歌詞にも注目して聞いてほしいなと思います、うん、はい、それでは今週の3曲目に参りましょう。井上陽水、少年時代。時刻は午後1時46分を回りました。
お届けした曲は井上陽水少年時代でした。ありがとうございます。いい歌だったね。なんかね、なんかやっぱ懐かしさをすごく感じますね。そうだね、そう、ちょっと夏の終わりを感じて、ふるさとっていうね、なんか感じを感じながら、久保ちゃん先輩が曲を聴いてる間に眠たい、もう眠たいって言ってました。今日すっごい落ち着いてるんだね、久保ちゃん。落ち着いてますね。めちゃめちゃ落ち着いてる。さっきもちゃんちと二人で、うん、ああいい夏だねとか、もう夏も終わりますねって言ってました。早いな。いや、まだあるよ、大学生には。あります、あります。そうなんだよね、我々大学生はまだ1ヶ月ほど、うん、夏休みですけど、なんか今日はのんびりした一日だなと思いますね、この曲も感じながら、うんうん、そうだね。私も今さっきこのね番組が始まる前までちょっと一眠りをしてましたね、うん、まどろんでたね。まどろんでましたね。今日みんなちょっとゆっくりしてるからね。ゆっくりしてますね。そういいお天気だし、はい、いい日ですよ今日は。じゃあこのね、今のんびりしたね少年時代という曲をかけたんですけども、うん、私が今回持ってきたのはかなりちょっとアップテンポな曲を最後にかけたいなと思って紹介したいと思います。以前にもこの番組で紹介したアーティストなんですけど、うん、ジュディ&マリーさんの曲ですね、はい、私がそばかすを流した曲ですね。でやっぱりそのアウトドアということで、うんうん、やっぱりアウトドアってどこ行く先もやっぱドライブ中の曲がかなり良くないですか、うん、そうだね、うん、結構重要だよね。重要ですよね、うんうん、でそこでそのドライブ中に聴いていたい曲っていうのはやっぱアップテンポがすごくいいなと思うから、うんうん、このジュリアン・マリーさんのオーバードライブっていう曲をかけたらすごくいいんじゃないかなと思って今回持ってきたんですよ。で題名にもなってる通りこのオーバードライブということで、うん、すごくね本当にいい歌なんですよね、うんうんうん、昨日聞いてみてて、あ、これはちょっと2人に紹介したいなと思って。今日は ね紹介したいなっていう曲を2曲選んできたんですけど、その1曲はちょっと皆さん知ってたので、うんうん、知ってたな、うん、このオーバードライブちなみに知ってますか。いやでも、うん、タイトルだけを見ても分かんなかった。かぼちゃん先輩もですか。これはめっちゃ知ってる。やっちゃいました。まあでも私は知らないかもしれないしね。そうですね、かぼちゃんはね知らないかもしれない。知らない手で聞いててもらいたいなと思います。そうだね、知らないな。やっぱかぼちゃん先輩は違いますね。もう頭の中がプリリストじゃないですか。世代あ、世代ですか、うんうんうん。そうなんですよ、このオーバードライブの歌詞はですね、うんうん、はいはい、走る雲を飛び越えるは夏の匂い追いかけて、ああ夢はいつまでも覚めない、歌う風のようにという感じでですね、夏っていう本当に今の時期にすごくぴったりの曲なんですよね、うんうんうん、やっぱりねドライブ中にかけてほしいなと思ってこの曲を選びました、うん、それでは4曲目に行きたいんですけども、はい、このままエンディングトークを続けたいと思います。はい、はい、今週もね結構早かったね、なんか早かったね。早かったです。ちゃんと喋ったしちゃんと記憶もあるけど、なんか一瞬の一瞬の出来事だったね、うん、なんか本当外の夏感がすごいから、うん、そうなんだよね、いいね、うん、もう8月終わりますよ。早いな、どうしよう、うん、本当にこれから秋の季節ですからね、うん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 、突然ね、私たち大学生だけはまだ夏気分だけど、うん、世間はもうね秋に向かい始めているということで、そうか、そうそうそう、結構あれじゃない、服屋さんとかもさ、うん、もう秋服に、あ、そうですね、そうそうそう、一気にさ長袖の服とかになり始めてて、うん、でもまだ多分どうせ暑いもんね、うん、そうだよね、うんうんうん、しかも今年はさそんなに、うん、こう一番暑い時に外に出られなかったから、着れなかった服がめちゃめちゃ、そうですね、まだね、うん、着れそうだよね、タンスの中にまだしまってますもん、うんうん、でちょっと出した時に、あ、これ着てたわ、懐かしいっていうね、1年前着てたわっていう、ね、私この前そんな服がいっぱいあります。この前届いたんだよ、うん、実家から、うん、服がですか。そうそうそう、今まであの着てた服はもう全部ちょっと少ない服を全部ローテーションでしてたんだけど、うん、それこそ先週ぐらいに親に服を届けてもらって、うんうん、だからやっと夏服着れるから、私はもう9月からが夏なんで、今からがね、今からがですね。やっと夏ですけど、まあまあまあ、それで8月はね夏休みというテーマでしたけど、うん、はいはい、9月になって季節も変わるということで、まあみんなでいろいろね何が話したいかなという話をした時に、うん、旅の話をしよう。
かっこいいですね。ということになりましたね。うん、まあざっくりと旅行の話旅のかっこいいから、うんうん、今ね世界とかがねこんな感じであんまり旅には出ることがね、うん、ちょっと控えなきゃいけないなと思うところではありますが、はい、みんなが行ったね旅のいろんな記憶とね、うん、まあその記憶の中である思い出深いその旅行に行った時にこういう歌聴いてたなとか、うん、そういうところも話していけたらいいなと思いますね、はい、あとはその打ち合わせの時に言ってたのは日本の曲じゃないやつもちょっとかけたいなと思ってそうですね今ねいろいろ探してるけどね、うん、結構おしゃれな曲がいっぱいなんですよね。そうそうそうだよね、うん、なんだっけ台湾の歌とかとかタイのやつを見てたんじゃなかったこの前そうそうそうタイの歌とかなんかめっちゃおしゃれおしゃれでしたよね。うんうんうん、なんか意外、うん、遠耳で聞くと英語に聞こえてきて、そうだよね、洋楽も本当に聞こえちゃって。うんうん、でもアップルのやつの歌詞は本当なんかの右から左に書くやつみたいな文字でボロボロって、うん、もう見えなかったですもんね。読めないもんね。うん、読めないです。そう知ってもきっと歌うことはできないんですよね。まあでも面白いよね。うん、そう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 。ちょっとねグローバルな、うん、曲とかもねかけていきたいなと思いますね。グローバル化する番組になるかも、ね、洋楽だけじゃなくそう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 、うん、いろんなね曲のあいろんな国の曲とね、はい、あとは行きたいね海外の話とかもね、うん、できたらいいね。夢は膨らむばかりですよ。膨らむばかりですね、うん、大学生といったらねこうそれこそ今から9月に旅行に行くみたいな、うん、そうですね、そうイメージがちょっとあって、うん、みんな夏休みじゃないからちょっと安くなってるしね、うん、9月ぐらいはまあ今年はちょっと厳しいのでそういうみんなのね理想の話を、うん、はい、していけたらなと思います。はい、そんな感じで今週の北九ミュージックブレイクはここまでにしたいと思います。はい、ここまでにしたいと思いますここまでになりますじゃなかったですね新しい感じになっていい話足りないことはもうないかい。大丈夫です、うんうん、まあみんなのね夏ソングもね、うん、流し切れたということで、うん、はい、満足で満足大満足大満足ですね。終わりたいと思います、はい、もう一回だけエンディングの曲を紹介してもらってもいいですか。はい、ジュディ&マリーさんでオーバードライブですね。はい、今週はこちらを聞きながらお別れしたいと思います。それではここまでお届けしてまいりました北九ミュージックブレイク。この番組は FM 北九のスタジオより1時間の生放送でお届けいたしました。今週のお相手は私久保とチャンチーとエディ戸郷でした。また来週バイバーイ。バイバーイ。